皆様こんにちは、セントスでございます。本日は埼玉県にあります東京スカイダイビングクラブにお邪魔しております。ファミツエクストリームエッジさんの企画におきましてですね、ジャストコーズ3という、ゲームがありまして、その主人公リコ・ロドリゲスにちなんでですね、スカイダイビングをさせていただくという企画でございます。これですね、なぜ自分に白羽の矢が立ったのか、空前絶後の高所恐怖症の自分がですよ、スカイダイビングってこれちょっとよくわからないんですけどね、これなんで自分になったんですかね。誰もやる人がいなかったからです。誰もやる人がいなかったからいや編集の方がやればいいんじゃないかなっていう感じはあるんですけどね。僕怖いんで。あ、怖い。あ、そうですか。まあ、これ例えばですけども、もし事故でそこ死亡なんかだって、今日はあれですよ、歴史的な大寒波が日本を包んでるっていう日をなぜ選んだのかっていうね。そう、寒いっす。いや、寒いっすよね。発売日がこの近辺だったっていう。あ、それだけの話ですか。とりあえず飛行機がまず苦手なので、もうなんか逆さにくっつくとかっていうのはもちろん異次元なんですけども、もうとにかくなんか手前に行きたくないですよね。奥の方の席から出たくないですよね。まあ、リコとはちょっと性格的にも見た目的にも正反対ですから、ちょっとリコっぽさをでも今日は出せるようにしていきたいなっていうふうに思ってます。でも、ね、また放題だ。撃てねえ。早いですね。なんかバーっていう感じで落ちてくるんで、衝撃とか大丈夫なんですかね。俺結構速くないですかあれ。あ、でも思ったよりこうブランブランするから。ほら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 。あ、びっくりした。はい、よろしく。よろしくお願いします。はい、これからスカイダイビングします。頑張ります。最後の心境は。いや、もうなんか。もう死人になったつもりで飛んじゃいたいと思います ね。リラックスして楽しみましょうね。わかりました、ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。よし、ここで一回写真撮りましょうか。はい、行きます。はい、チーズ、よいしょ。はい、オッケー、ありがとうございます。いや、そうっすね。ちょっとでも
はい、改めて感想どうぞ。いやもうでもね、ちょっとね、いやなんかいろいろ恐怖もありましたね。いやありましたね。はい、こっち向いて。どうでしたか？大丈夫？あ、こっち向いて。どうでしたか？もうなんだかわかんない。でもすごかった。おめでとうございます。大成功。はい、おめでとうございます。来たねー。ありがとうございます。お疲れ様でした。また来てねー。また来てねー。リコ気分はどうでした？いやもうね、あの、無理です。言葉が出ない。見てください、この、これもうボロボロです。ちょっと本当に体力を全て奪われた感じがありますね。賢者タイムってやつになってます。本当リコはすごいなって思いました。リコだってもうバーッとパラシュートから落ちた後にまたもう走り回ってバンバン打つわけじゃないですか。いややっぱね、リコはリコ、そういうことですよ。人間はああいう超人にはなかなかなれないから、それもゲームでね、皆さんプレイして楽しんでいただければという感じで。